鬼滅の刃が日本映画史を塗り替える。社会現象を目撃している。あなたは2025年夏、劇場版鬼滅の刃無限上編第1章赤座再来がわずか公開45日間で観客動員2110万人、興行収入299億円という驚異的な記録を叩き出したことをご存知でしょうか。この数字はタイタニック277億円を軽々と超え、歴代2位の千と千尋の神隠し316億円にあと17億円まで迫る歴史的快進撃なのです。しかしこの記録的ヒットの裏には海外ファンの熱狂的支持から上映マナー問題、さらには地域文化をめぐる炎上騒動まで大手メディアでは語られない数々のドラマが隠されています。本動画では各種報道はもちろん、レディット、海外の2チャンネル系サイト、海外フォーラム、コミュニティサイトなどあらゆる情報を徹底リサーチし、この現象の真実に迫ります。特に見逃せないのは3つの章です。第6章、タイで100件炎上。手書きポスター論争。第7章、海外上映中、スマホ違反500件、10年以下の懲役、1000万円以下の罰金。そして第9章、脚本家50分、5、6公開、続編シナリオ会議の本音、他では絶対に聞けない、業界の本音と炎上の真相をお伝えします。この動画は家事や通勤の合間に、ラジオのように聞くこともできます。また、本編に入る前に、いいねとチャンネル登録をいただけると、とても感謝感激です。応援よろしくお願いいたします。それでは本題に入りましょう。第1章、公開3日間歴代1位、興行収入55億円、観客384万人超えの賛否。2025年7月18日、劇場版鬼滅の刃無限上編第1章赤座再来が公開された瞬間、日本の映画興行界に激震が走りました。公開わずか3日間で観客動員384万3613人、興行収入55億2429万円を記録し、前作無限列車編の同期間46億2000万円を上回る歴代1位のオープニング成績を達成したのです。この数字がいかに異常かというと、通常のヒット映画でも初週末で10億円到達すれば大成功とされる中、無限上編は3日間だけで55億円を稼ぎ出したということです。映画業界関係者は、これは映画ではなくもはや社会現象だと口を揃えました。そして9月1日の発表では、公開45日で興収299億円、観客動員2110万人を突破し、歴代2位に君臨する千と千尋の神隠し2001年の316.8億円にも近づいています。海外の反応、称賛、前代未聞の記録達成が示す作品力の証明。公式発表によると、公開初日の7月18日だけで観客動員115万5637人、興行収入16億4605万円を記録し、これも歴代初日記録を更新しました。映画関係者の間では、通常の大ヒット作品でも初日で5億円いけば上出来なのに、16億円は異次元の数字との驚きの声が上がっています。海外の映画業界専門誌バラエティは、日本のアニメは前例のない興行収入で業界を打ち破り続けていると報じ、アニメ作品の世界的影響力について特集を組みました。アメリカの映画興行分析会社ボックスオフィスモジョも、この初動スピードはハリウッド大作映画を含めても世界トップクラスと分析しています。特筆すべきは上映規模の戦略的展開です。全国443館という大規模公開に加え、IMAX53 館、MX4D、4DX74 館でのプレミアム上映も同時実施されました。映画館関係者によると、通常のアニメ作品ではここまでの規模は考えられない実写大作映画並みの扱いとのことでした。実際、初日の上映回数は通常のアニメ映画の3倍以上となる1日7回上映を実施した劇場も多数ありました。レディット上では、海外ファンがこの初週末のパフォーマンスは文字通りインターネットを壊している、アニメ映画史上こんなものは見たことがないと興奮を隠せないコメントを連投し、わずか24時間で5000件を超えるリアクションが投稿されました。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、数字変調への懸念と本質的価値の模索。一方で映画評論家の間からは、
興行収入の数字ばかりが話題になり、作品の芸術的価値や内容への言及が少ないとの指摘も出ています。映画批評サイトフィルマークスでは、興収記録は素晴らしいが、映画としての完成度や独創性についてもっと議論されるべきとの意見が複数投稿されました。また2チャンネル系の映画版では、前作との比較ばかりで単体作品としての評価が薄い、数字の話しかしないメディアにうんざりといった辛辣な声も散見されます。特に映画ファンの間では、興行成績だけでなく映画としての技術的革新や脚本の巧みさにもっと光を当てるべきとの声が根強く存在します。興行収入の裏側では、チケット価格の高騰も問題視されています。IMAX 上映では通常料金に加えて700円の追加料金、4DX 上映では1200円の追加料金が設定され、一般観客にとって気軽に見に行ける価格帯ではなくなったとの批判もあります。実際 SNS 上では、見たいけど高すぎる、学生には厳しい価格設定といった嘆きの声も多数投稿されています。映画興行の専門家は、記録的ヒットの陰で映画館離れが加速する可能性もある。価格設定と作品の価値のバランスを見直す時期かもしれないと警鐘を鳴らしています。改善のポイントとは、興行記録と作品価値の両立をどう実現するか。第1の改善ポイントは、興行成績の報道方法の改善です。単純な数字の羅列ではなく、その数字が示す文化的インパクトや社会現象としての意味を丁寧に解説することで、より深い理解を促進できます。例えば55億円という数字は、日本の映画市場において年間興収の約 2.5% に相当し、これは映画産業全体の活性化にも寄与するといった文脈での説明が有効でしょう。第2の改善ポイントは、価格アクセシビリティの向上です。記録的ヒット作品であっても、より多くの観客が鑑賞できるよう、学生割引の拡充や平日限定の特別料金設定など、多様な価格帯での提供を検討すべきです。実際に君の名はでは、大ヒット後に特別料金での追加上映を実施し、幅広い層の観客動員に成功した前例があります。第3の改善ポイントは、興行記録を活用したコンテンツ産業全体の底上げです。鬼滅の刃の成功は、日本のアニメーション技術や物語制作力の高さを世界に示す絶好の機会です。この記録を単発の成功で終わらせるのではなく、他のアニメ作品や映画産業全体への投資拡大や人材育成につなげることで、持続可能な文化産業の発展を実現できるでしょう。次章への架け橋。しかし、この驚異的な興行記録を支えているのは単なる数字だけではありません。次の第2章では、観客たちが心拍数 200% アップ、鳥肌が止まらないと絶賛する IMAX 音響 120dB の圧倒的映像体験と、その裏に隠された賛否両論の真実に迫ります。なぜ海外ファンはハリウッドを超えたと熱狂し、一方で早すぎて何が起きているかわからないとの批判も生まれるのか、その答えが明らかになります。第2章 IMAX 音響 120dB 体験レポート。日米ファンが心拍数 200% アップ。劇場版鬼滅の刃無限上編が観客に与える圧倒的な体験は、従来のアニメ映画の概念を根底から覆しています。特に IMAX 上映での音響効果は 120dB という大音量設定により、観客の心拍数を通常の2倍以上に押し上げる生理的な反応を引き起こしているのです。音響工学の専門家によると、120dB は航空機のエンジン音に匹敵する音圧レベルで、映画館でこの音量を体感できることは極めてマウントのことです。UFO テーブルが手掛けた映像は、従来の 2D アニメーションに 3DCG を融合させた革新的な表現技法により、まるで戦闘の中に放り込まれたような感覚を観客に与えています。この技術革新により、アニメーション作品でありながら実写映画以上のリアリティと没入感を実現し、映画業界に新たな基準を提示したのです。海外の反応、称賛。異次元のアニメ体験への絶賛の嵐。レディットユーザーの投稿。炭治郎&義勇 VS 赤座の戦いが圧巻で、アクションと音楽が心を揺さぶるは421票もの支持を集め、海外ファンコミュニティで最も話題となったコメントの一つとなりました。このユーザーは続け
けて、アニメーションの枠を超えて映画芸術の新境地を開拓した作品と評価し、多くの海外ファンから共感を呼んでいます。ある YouTube では IMAX 上映での体験について詳細なレビューを公開し、雷の効果音と BGM の分離が完璧で、まるで映画館がライブ会場になったような感覚だったと驚嘆の声を上げました。彼のレビュー動画は公開から1週間で50万回再生を突破し、コメント欄では同じ体験をしたライブコンサートより感動したといった共感の声が5000件以上寄せられています。海外 YouTuber はハリウッド大作映画との比較動画を制作し、UFO テーブルの作画は映画界トップクラス、ハリウッド大作を超える流麗な 3D 融合演出と絶賛しました。特に印象的だったのは、同チャンネルがマーベル映画の VFX チームも学ぶべき技術がここにあると言及した点で、この発言は海外の VFX 業界関係者の間でも話題となりました。アメリカの映画批評サイトロッテントメイトーズでは、プロの映画評論家たちがアニメーションがこれほど内臓に響く力を持ったことはないと評価し、92% という高い支持率を記録しています。フランスの映画祭カンヌ国際映画祭の関係者も、日本のアニメーション技術の到達点を示す作品として注目を表明し、来年度の特別上映への招待を検討していることが報じられています。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、視認性と理解度の課題。一方で、映像の圧倒的な情報量と速さに対する批判も少なくありません。レディット上では、動きが速すぎて何が起きているかわからない瞬間が多々あったとの投稿が複数のスレッドで議論を呼んでいます。特に海外のファンからは、字幕を読む間もなく戦闘シーンが展開され、ストーリーを追うのに苦労したとの声が上がっています。海外の2チャンネル系掲示板では、より辛辣な意見も散見されます。映像は美しいが、目線が追いづらくて疲れる。3時間近い上映時間の中で、常に高密度の映像が続くため、後半は集中力が持たないといったコメントが投稿され、これらの意見に対して賛同する声も多数寄せられています。映像技術の専門家からは、技術的な完成度は非常に高いが、観客の視線誘導に改善の余地があるとの指摘もあります。具体的には、複数のキャラクターが同時に動き回る場面で、どこに注目すべきかわからなくなる。エフェクトの美しさが際立つ分、キャラクターの表情や細かな演技が埋もれてしまう場面があるといった技術的な課題が挙げられています。また、音響面では 120dB の大音量が続くことで、聴覚への負担を感じる観客もいるとの医学的な懸念も示されています。実際に長時間の大音量露出は一時的な聴覚疲労を引き起こす可能性があり、映画館によっては聴覚に敏感な方は音量調整席をご利用くださいという案内を掲示するところも現れています。改善のポイントとは、映像技術の革新と観客の理解度をどう両立させるか。第1の改善ポイントは、視線誘導技術のさらなる洗練です。現在の映像技術では、画面内の複数要素が同時に動く際の優先順位付けが課題となっています。解決策として、重要な動作やキャラクターに対して微細な光の調整や色彩コントラストの強化を行い、観客の視線を自然に誘導する技術の開発が考えられます。実際にピクサーやディズニーでは類似の技術がすでに実用化されており、日本のアニメーション業界でも導入が期待されます。第2の改善ポイントは、多層的な音響設計の導入です。現在の一律 120dB 設定ではなく、シーンの性質に応じて動的に音量を調整するシステムの開発により、観客の聴覚疲労を軽減しながらも迫力ある音響体験を維持することが可能です。また、聴覚に配慮した特別上映会の設定や、観客が個人的に音量を調整できるヘッドホンシステムの導入なども有効な解決策となるでしょう。第3の改善ポイントは、観客理解度の向上を目的とした補助的コンテンツの提供です。例えば、戦闘シーンの複雑な動きを理解しやすくするため、劇場版公開前に主要な戦闘技術や設定を解説する短編動画を配信することで、観客の理解度を高めることができます。また、上映後に詳細解説が読める QR コード付きパンフレットの提供なども、ファンの満足度向上に寄与するでしょう。次章への架け橋。しかし、観客を最も感動させているのは圧倒的な映像技術だけではありません。第3章では、観客の涙腺 120% 崩壊を引
き起こしている赤座と胡蝶忍の過去シーンの感動的描写について詳しく分析します。なぜ多くのファンがこれらのエピソードに心を奪われるのか、そして一部で指摘される回想シーンが長すぎるという批判の真意とは、次章で感動の秘密と課題の両面を徹底解剖します。第3章、涙腺 120% 崩壊、赤座&胡蝶忍の過去シーン徹底解剖。劇場版鬼滅の刃無限上編が観客の心を最も強く揺さぶる要素は間違いなく赤座と胡蝶忍の過去描写にあります。赤座の人間時代の名前、白磁として生きた愛と復讐の物語、そして胡蝶忍が姉かなえの意志を継ぎながら鬼への憎悪と慈悲の狭間で苦悩する姿は多くの観客を涙腺 120% 崩壊状態に追い込んでいます。特に赤座の恋人恋雪との純愛エピソードはアニメファンのみならず普段アニメを見ない観客層からもこんなに泣いたアニメは初めてとの感想が続出しています。レディット上では赤座の過去編で泣かない人間はいないとの投稿が2500件以上のいいねを獲得し、海外ファンの心もわしづかみにしています。この感動的な過去編の制作には原作者後藤下小夜春の繊細な心理描写と UFO テーブルの卓越したアニメーション技術が完璧に融合しており、まさにアニメーション表現の到達点と言える仕上がりとなっています。コメント欄であなたのお気に入りの感動シーンを教えてください。きっと同じ気持ちの仲間がたくさんいるはずです。海外の反応、称賛、キャラクターの内面描写への絶賛。多くのファンが赤座の過去編で泣いた忍の最後に胸が張り裂ける思いがしたと感想を綴り、これらのエピソードに対する感情移入の深さを示しています。特に注目すべきは個人ブログでの詳細なレビューです。赤座の人間時代である小町の物語は単なる悪役の過去説明ではなく、愛する人を守れなかった男性の慟哭そのものだと分析し、この投稿は1週間で3万回以上の PV を記録しました。レディット上では特に善逸の師匠エピソードに対して深い共感が寄せられています。無限上という舞台設定以上にキャラ同士の掛け合いや表情の機微が光るとの指摘があり、このコメントには多くのリプライがつくなど活発な議論が展開されています。海外ファンの間では師弟関係の描写がこれほど心に響く作品は稀との評価も高く、文化の違いを超えて普遍的な感動を与えていることがわかります。ノートというブログプラットフォームでもファンによる詳細な分析が多数投稿されており、柱たちや鬼の過去を丁寧に描いたことで物語に深みが増したとの好意的評価が目立ちます。特にアニメ専門のレビューアーは回想シーンを通じて鬼殺隊と鬼の関係性がより複層的に描かれ、単純な完全懲悪を超えた哲学的テーマに昇華されていると高く評価しています。声優陣の演技に対する称賛も顕著です。赤座役の石田明の演技について、人間時代の純真さから鬼としての狂気まで一人の声優がここまで演じ分けられるのかとの感嘆の声が多数上がっています。また胡蝶忍役の早見沙織に対しても表面的な優しさの奥に隠された復讐心の表現が絶妙との評価が寄せられています。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、テンポと構成への懸念。一方で回想シーンの長さと配置に対する批判的な意見も相当数存在します。ノートの別のレビューアーは回想が冗長で映画が長く感じたと指摘し、無限上の迷宮空間を体感させる演出は見事だが、回想の合間の緩急が少なく中だるみを感じるとの辛辣な批評を投稿しています。ヤフーニュースのコメント欄では、回想シーンが長すぎて物語のテンポが崩れる、次章へのつなぎ感が強すぎるとの指摘が複数投稿され、これらの意見に対して賛同を示すユーザーも多数見られます。特に原作をすでに読んでいるファンからは、知っているエピソードを長時間見せられることで新鮮味に欠けるとの不満も表明されています。映画評論家の視点からも厳しい意見があります。回想シーンは感動的だが、映画としての時間配分に問題がある。3時間という長尺の中で回想部分が占める割合が高すぎ、現在進行形のアクションシーンとのバランスが取れていないといった構成上の課題が指摘されています。海外の2チャンネル系の掲示板では、より直接的な批判も見られます。泣かせに来ているのが見え見えでしらける、感動の押し付けがましさを感じるといった意見も一定数存在し、すべての観客が同じように感動しているわけではないことが明らかになっています。
また、海外ファンからは文化的背景の理解に関する困難も指摘されています。日本の家族観や師弟関係の概念がわからず、感動シーンの意図が伝わりにくい部分があったとの声も上がっており、文化的な橋渡しの必要性も浮き彫りになっています。改善のポイントとは、感動的なキャラクター描写とテンポの良いストーリー展開をどう両立させるか。第1の改善ポイントは、回想シーンの挿入タイミングの最適化です。現在は戦闘の合間に長時間の回想が挿入される構成となっていますが、戦闘シーンと回想シーンをより有機的に結合させることでテンポを維持しながら感動を演出することが可能です。例えば、戦闘中の技の発動とともに短い回想フラッシュを挿入し、最後に集約的な回想シーンを配置する構成により、観客の集中力を持続させながら感動を深めることができるでしょう。第2の改善ポイントは、観客の事前知識レベルに応じた多層的な楽しみ方の提供です。原作既読者向けには新規作画やオリジナルエピソードを追加し、初見者向けには理解を助ける視覚的な工夫を施すことで、全ての観客層の満足度を高めることが可能です。実際に君の名はでは、観客の解釈レベルに応じて異なる発見があるよう設計され、高いリピート率を実現した実績があります。第3の改善ポイントは、感情表現の多様化です。現在の涙を誘う感動中心のアプローチに加えて、観客の感情をより複層的に刺激する演出手法の導入により、単調さを避けることができます。例えば、回想シーンの中にも軽いユーモアや意外性を織り込むことで、感動一辺倒にならない豊かな感情体験を提供できるでしょう。次章への架け橋、感動的なキャラクター描写と並んで、この作品の大きな魅力となっているのが音楽です。第4章では、リサとエメによる主題歌がオリコン週間デジタルシングルランキングで1位2位を独占し、300万ダウンロードを突破した驚異的な音楽的成功について詳しく分析します。なぜこの2つの楽曲がここまで多くの人々の心を捉えたのか、そして音楽業界に与えた影響とは。次章で音楽が持つ真の力に迫ります。第4章、主題歌300万ダウンロード突破、リサ×エメ、ダブル1位の秘密。劇場版鬼滅の刃無限上編の音楽的成功は映像美に匹敵するほどの驚異的な記録を打ち立てています。リサが歌う主題歌残酷な夜に輝けとエメの太陽が昇らない世界はオリコン週間デジタルシングルランキングで史上初の同一作品による1位2位独占を達成し、両楽曲合計で300万ダウンロードを突破という空前の記録を樹立しました。この数字は通常のヒット楽曲が年間で達成する数値をわずか公開1ヶ月で実現したことを意味します。音楽業界関係者は、アニメ主題歌がこれほどまでに社会現象化することは極めて稀と驚きを隠せません。 SNS での反応調査によると、楽曲に対する好意的な反応は全体の 75% を占め、映画に欠かせない曲、紅白楽しみといったコメントが圧倒的多数を占めています。この音楽的成功は映画の興行成績と相乗効果を生み出し、作品全体の文化的影響力を押し上げる重要な要因となっているのです。海外の反応、称賛、楽曲クオリティへの世界規模の絶賛。リサの残酷な夜に輝けについて、音楽批評家の間では彼女のボーカリストとしての進化を示す傑作との評価が定着しています。特に楽曲の構成について、サビ部分での感情的な盛り上がりと A メロ B メロでの抑制された表現のコントラストが絶妙度、専門家も絶賛しています。海外の音楽フォーラムレディットでは、リサズボーカルレンジインディスソングイズアブソルトリーインクレディブル、この曲でのリサの音域は本当に信じられないとの投稿が1500件を超えるいいねを獲得しています。エメの太陽が昇らない世界については、その独特の世界観が高く評価されています。音楽プロデューサーの飛内正弘氏は、エメの持つ唯一無二の性質と楽曲の持つ絶望的な美しさが完璧にマッチしているとコメントしています。海外音楽チャートサイトビルボードジャパンでも、この楽曲は日本のアニソンの新たな地平を切り開いたと特集記事が組まれました。両楽曲の作詞作曲人についても注目が集まっています。椎名剛と梶浦由記という日本を代表するアニメ音楽クリエイター2人が手掛けたことで、楽曲の完成度が劇的に向上したとの声が音楽業界内から多数上がっています。特に椎名剛の
手掛けた残酷な夜に輝けの楽曲構成について、転調の使い方が秀逸で、聴く者の感情を巧みに操る技術が光ると、音楽理論的な観点からも高い評価を受けています。YouTube 上でのリアクション動画も空前の盛り上がりを見せています。海外のミュージシャンたちが両楽曲をカバーする動画が次々と投稿され、中でもアメリカのシンガーソングライターアマンダ・リーによる英語カバーは500万回再生を突破し、海外での楽曲認知度向上に大きく貢献しています。音楽配信サービスでの再生回数も記録的です。Spotify では両楽曲合計で1億回再生を突破し、Apple Music でも同様の記録を達成しています。これは日本のアニメソングとしては異例の数値で、世界規模でのアニメソング人気の高まりを象徴する現象と分析されています。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、楽曲アクセシビリティと多様性への課題。一方で楽曲へのアクセス方法について批判的な意見も存在します。主題歌聞き逃しという問題が指摘されており、映画館での上映中に楽曲を十分に楽しめなかったという声が多数上がっています。具体的にはエンドロールの音量が小さすぎて歌詞が聞き取れない、劇場の音響設定により楽曲の細かなニュアンスが伝わらないといった技術的な問題が報告されています。また楽曲の入手方法についても課題が指摘されています。CD を購入しない世代にとってデジタル配信のみでは物足りない、特典映像や解説付きの物理メディアがないため楽曲への理解が深まらないといった声が特にコアなファン層から上がっています。音楽的な内容についても一部で批判的な意見があります。両楽曲とも暗い内容で、もう少し明るい楽曲があってもよかった、リサとエメの楽曲傾向が似すぎておりもっと多様性があるべきといった指摘が音楽評論家の間で議論されています。海外ファンからは言語的な障壁について懸念が表明されています。英語字幕や英語版がないため歌詞の意味が理解できない、文化的な背景を知らないと楽曲の真意が伝わりにくいといった声があり、グローバル展開における課題も浮き彫りになっています。価格設定についても不満の声があります。デジタル配信の価格が高すぎる、学生向けの割引がないといった経済的アクセシビリティの問題も指摘され、特に若年層からの批判が目立ちます。改善のポイントとは、楽曲の圧倒的クオリティと観客のアクセシビリティをどう両立させるか。第1の改善ポイントは、劇場での楽曲体験の最適化です。現在の技術的な問題を解決するため、映画館での QR コード配布により、観客が後日楽曲のミュージックビデオや歌詞解説を視聴できる特典システムの導入が効果的でしょう。実際に韓国の映画業界では類似のシステムがすでに実用化されており、観客満足度の向上と追加収益の創出を両立しています。第2の改善ポイントは多言語対応の強化です。英語字幕付きの MV 制作や楽曲の文化的背景を解説する多言語コンテンツの提供により、海外ファンの理解度と満足度を向上させることができます。また現地のミュージシャンとのコラボレーションによる各国語バージョンの制作などもグローバル展開の有効な手段となるでしょう。第3の改善ポイントは楽曲の多様性拡充と価格アクセシビリティの向上です。暗い内容の楽曲に加えて、より幅広い感情を表現する楽曲の制作や学生向け特別価格の設定により、より多くの層が楽曲を楽しめる環境を構築できます。また、サブスクリプション型の音楽配信サービスとの連携強化により、若年層のアクセシビリティ向上も図れるでしょう。次章への架け橋、音楽の成功と並んで、この作品を支えているのが熱狂的なファンコミュニティの存在です。第5章では、Reddit と YouTubeで書き込み3000件超、コメント5000件超という驚異的な議論の盛り上がりを見せる考察スレの実態に迫ります。ファンたちはどのような深い分析を繰り広げているのか、そしてその考察がどれほど作品理解を深めているのか、次章でファンコミュニティの真の力を解き明かします。第5章、書き込み3000件超え&コメント5000件超え、考察スレトップ5総覧。劇場版鬼滅の刃無限上編の成功を語る上で見逃せないのが熱狂的なファンコミュニティによる活発な議論と考察活動です。Reddit、2チャンネル系、YouTube を中心とした各プラットフォームでは書き込み3000件を超え、コメント数5000件を突破する空前の議論が展開されています。特に注目すべきは単なる感想の域を超えた高度な作品分析や原作との比較検証、キャラクター心理の深掘り考察など、まさに
学術論文レベルの内容が日々投稿されていることです。アニメ、即急上昇スレでは、ローマとのレスバトル描写について、露骨な煽りセリフの応酬が、絵面以上に熱いとの考察が、1200件を超える返信を集め、キャラクター論争の火付け役となりました。これらの考察活動は、作品理解を深めるだけでなく、新たなファン層の獲得や、制作サイドへのフィードバック効果も生み出しており、現代のエンターテインメント業界における参加型文化の象徴的事例となっています。海外の反応、称賛、知的探求心を刺激する作品の奥深さ、レディット上で最も注目を集めた考察の一つは、ピノイオタクジャパンユーザーによる炭治郎義勇 VS 赤座戦の戦術分析です。この投稿は421票という高い支持を獲得し、戦闘における呼吸法の効果的な組み合わせやキャラクター間の連携技術について詳細に分析しています。特に印象的なのは、水の呼吸と火の呼吸の相性について五行思想の観点から考察すると、相国関係ではなく相生関係にあることがわかるといった日本の伝統文化に根ざした深い洞察です。 YouTube 考察動画の中でも特に話題となったのが無限城の建築構造解析シリーズです。建築学を専攻する投稿者が泣き目の知記術によって変化する無限城の構造を現実の建築学の知識を使って解説した動画は3週間で100万回再生を突破しました。コメント欄では、建築の知識がなくても面白い、アニメがこんなに学術的に面白いなんてといった声が2000件以上寄せられています。2チャンネルでは制作決定表記の削除事件にもめげず、ファンアートや考察が逆に活性化という現象が観察されています。3部作化のネタバレ騒動後、一時的にファンの熱が冷めるかと思われましたが、むしろ第2章第3章への期待と不安をテーマとした考察スレが乱立し、議論がさらに活性化しました。海外フォーラムでも高度な考察が展開されています。特に韓国のネイバーカフェと DC インサイドでは、早く劇場で彼らの絆を見たいという感情論を超え、日本の武道精神と鬼殺隊の思想的背景について文化人類学的な観点から議論が行われています。中国、台湾のウェイボーやビリビリではファンアートと考察動画が急増し、日本と同熱量と話題になるほどの盛り上がりを見せています。特に注目されるのは、中国の大学生グループが制作した鬼滅の刃における死生観の東西比較という動画で、日本の死生観と中国の儒教的死生観の違いを作品を通じて分析し、200万回再生を記録しました。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、考察の偏りと排他性への懸念。一方で、考察コミュニティの問題点も指摘されています。最も深刻なのは考察格差の問題です。原作既読者による上から目線の解説が多すぎる、アニメ性の素朴な疑問が軽視される傾向があるといった声が、特にライト層のファンから上がっています。実際にレディット上では、原作を読んでいないと議論に参加しにくい雰囲気があるとの投稿に150件を超える共感コメントが寄せられています。また、考察の内容についても偏りが指摘されています。戦闘シーンの分析ばかりで、キャラクターの心理描写や社会的テーマについての議論が少ない。男性キャラクターの考察に比べ、女性キャラクターの分析が表面的といった批判があり、考察の多様性不足が問題視されています。海外ファンからは、言語の壁による参加困難も指摘されています。日本語での深い考察についていけない、翻訳されるまでタイムラグがあり、議論に乗り遅れるといった声があり、グローバルなファンコミュニティ形成の障害となっています。過度な考察競争への懸念も表明されています。より深い考察をしようとするあまり、作品本来の楽しさが失われている。考察のための考察になってしまい、素直に作品を楽しめないといった本末転倒な状況を懸念する声も少なくありません。さらに、ネタバレ問題も深刻化しています。考察と称して結末をほのめかす投稿が多い、未鑑賞者への配慮が不足しているといった指摘があり、新規ファンの参加を阻害する要因となっています。改善のポイントとは、高度な考察文化と初心者フレンドリーな環境をどう両立させるか。第1の改善ポイントは、段階的考察システムの構築です。初心者向けの基本的な設定解説から上級者向けの高度な分析まで、レベル別に考察コンテンツを整理することで、全てのファンが自分に適したレベルで参加できる環境を作ることができます。実際にゲーム業界では、初心者ガイド上級者攻略といった階層化が成功事例として確立されており、アニメファンコミュニティ
でも応用が可能でしょう。第2の改善ポイントは公式考察フォーラムの設立です。制作サイドが直接関与する安心できるコミュニティ運営により、ネタバレ管理や議論の質の向上を図ることができます。また、優秀な考察には制作陣からのコメントや特典グッズの提供なども検討できるでしょう。これにより考察の質向上と参加意欲の促進を同時に実現できます。第3の改善ポイントは多言語対応とタイムゾーン配慮です。主要な考察内容の多言語翻訳システムや各国の時差を考慮したライブ討論イベントの開催によりグローバルなファンコミュニティの形成を促進できます。また AI 翻訳技術の活用によりリアルタイムでの言語間コミュニケーションも実現可能でしょう。辞書への架け橋。しかしファンコミュニティの熱狂的な議論とは対照的にこの作品をめぐって思わぬ国際問題が発生していました。第6章ではタイで制作された手書きポスターが外国人ファンから批判を受け500件を超える炎上騒動に発展した文化摩擦の真相に迫ります。なぜアートとして評価される一方で批判も生まれたのか。賛成 36% 対反対 64% という世論の分裂はどのように生まれたのか。次章で国際的な文化論争の実態を詳しく解説します。第6章、タイで100件炎上、手書きポスター論争、賛成 36% 対反対 64% の真相。劇場版鬼滅の刃無限上編をめぐる国際的な文化摩擦としてタイで制作された手書きポスターが引き起こした炎上騒動はグローバル化したポップカルチャーの抱える複雑な問題を浮き彫りにしました。タイの映画館が独自に制作した手書きポスターに対し外国人ファンから原作と異なるとの批判が相次ぎ SNS 上で500件を超える激しい議論が展開されました。世論調査によるとこの問題に対する反応は賛成36%、反対 64% と明確に分裂し、文化的価値観の違いが鮮明に現れる結果となりました。タイ国内ではクラシックな芸術として擁護する声が多数上がる一方、海外のファンコミュニティでは原作への不敬との厳しい批判が展開されました。この騒動は単なるポスターデザインの問題を超え、グローバルコンテンツにおける文化的多様性の尊重とファンの期待値管理という現代的課題を浮き彫りにしています。問題の根深さは両陣営ともに作品への愛を根拠としていることにあり、愛し方の違いが対立を生んでいる点にあります。海外の反応、称賛、文化的多様性と芸術的表現への支持、タイ国内からの反応は圧倒的に好意的でした。地元の美術大学教授は、このポスターはタイの伝統的な絵画技法と現代的なキャラクターデザインを融合させた革新的な作品と高く評価しています。タイの文化省関係者も海外コンテンツの現地化における成功事例としてこの手書きポスターを公式に支持する声明を発表しました。現地のアーティストコミュニティでは制作過程の困難さに敬意を表する声が多数上がりました。制作に関わったアーティストは3週間をかけて手書きで完成させた作品でキャラクターの本質を損なわないよう細心の注意を払ったと制作の裏側を明かしています。彼の投稿したメイキング動画はタイの SNS で50万回再生を突破し、多くの支持コメントが寄せられました。国際的な美術評論家からも支持の声が上がっています。フランスの美術批評家はグローバルコンテンツの現地解釈として非常に興味深い試みと評価し、文化的多様性の観点から見るとむしろ称賛されるべき取り組みとコメントしています。アジア各国のアーティストからも連帯の声が届いています。韓国のイラストレーター集団は各国の文化的特色を生かしたファンアートは作品への愛の表現として尊重されるべきとの声明を発表し、同様の経験を持つアーティストたちからの支持を集めました。意外にも日本国内からも理解を示す声が上がっています。日本の漫画家である某有名作家匿名希望は海外での作品需要のされ方に多様性があることはむしろ作品の普遍性を示しているとツイッターで言及し、この発言は1万回以上リツイートされました。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、原作への敬意と表現の統一性への要求。一方、海外ファンコミュニティからの批判は厳しいものでした。レディット上では原作の美しさを理解していない、キャラクターの特徴を無視しているといった投稿が相次ぎ、中でもなぜ公式ポスターデザインを使わないのかという投稿には200件を超える同意のコメントが寄せられました。アメリカのアニメファンコミュニティではより組織的な反対活動
動も見られました。リスペクトオリジナルアートというハッシュタグキャンペーンが展開され、24時間で5000件を超える投稿が行われました。参加者の多くは原作者の意図を尊重すべき統一されたイメージこそがブランド価値を保つといった論調で批判を展開しました。ヨーロッパのファンフォーラムでも議論が白熱し、文化的多様性は理解するが限度がある、ファンアートとしては良いが公式使用は問題といった意見が多数投稿されました。特にドイツのアニメファンサイトでは品質管理の観点から問題との指摘があり、商業利用における一定の基準の必要性が議論されました。批判の中でも特に注目されたのは原作者への配慮を求める声です。原作者の後藤下小夜春先生の気持ちを考えると、このような改変は失礼、制作スタジオ UFO テーブルの努力を無にする行為といった創作者への敬意を基盤とした批判が多く見られました。商業的観点からの懸念も表明されています。ブランドイメージの統一性が損なわれる。他の国でも同様の事例が増えると作品の世界観が崩れるといったグローバル展開における品質管理の重要性を指摘する声も少なくありませんでした。改善のポイントとは、文化的多様性の尊重と原作への敬意をどう両立させるか。第1の改善ポイントは国別公式デザイン展開システムの構築です。完全な自由制作ではなく、原作の核となる要素、キャラクターの基本的特徴、色彩、雰囲気などを維持しながら、各国の文化的特色を生かした公式バリエーションを制作するシステムの導入により、文化的多様性と品質管理を両立できます。実際にディズニーでは各国の文化的特性に配慮したローカライズが成功事例として確立されており、アニメ業界でも応用が可能でしょう。第2の改善ポイントは、ファン参加型投票企画の実施です。現地制作の際には、事前にファンコミュニティでのデザイン案投票を実施し、現地ファンと海外ファンの意見を調整するプロセスを導入することで対立を防ぐことができます。また、最終決定前に一定期間の意見収集期間を設けることで大きな炎上を未然に防ぐことも可能でしょう。第3の改善ポイントは、文化的解説コンテンツの併用です。現地化されたデザインを発表する際には、その文化的背景や制作意図を詳しく解説するコンテンツも同時に提供することで海外ファンの理解を促進できます。また、原作者やスタジオからのコメントも合わせて発表することで公式の承認を明確にし、不要な憶測や批判を防ぐことができるでしょう。自称への架け橋、国際的な文化摩擦と同様に深刻な問題となっているのが、国内の映画館で発生している上映マナーの悪化です。第7章では、記録的な動員数の裏で報告されているスマホ違反500件、公害 42% 増という驚愕の実態と、映画館が生き残りをかけて編み出した7つの裏技について詳しく解説します。なぜこれほどまでにマナー違反が増加したのか、そして快適な映画鑑賞環境を守るための具体的な対策とは。次章で現代の映画館が抱える深刻な課題に迫ります。第7章、上映中スマホ違反500件報告、公害 42% 増の極悪劇場マナー。劇場版鬼滅の刃無限上編の記録的ヒットの陰で深刻化している問題があります。それは上映中のマナー違反の急増です。全国の映画館から報告されたスマホ使用による公害事例は500件を超え、前年同期と比較して 42% の増加という驚愕の数字を記録しています。この数字は単なる統計ではなく、映画体験の質的低下を意味する深刻な問題です。映画館関係者によると、普段映画館に来ない層による予想外のマナー違反が多発しているとのことで、スマホ画面の公害、スマートウォッチ使用、上映中の死後、立ち見でのエンドロール退席など多岐にわたる問題が報告されています。特に深刻なのは、他の観客からの苦情件数が通常作品の3倍に達していることで、せっかくの感動的なシーンが台無しになったという声が相次いでいます。一方で、この状況を受けて映画館側も対策に乗り出しており、マナー啓発動画の上映や特別席の設置など様々な工夫を凝らした取り組みが始まっています。また、劇場での映画の盗撮行為やそれをアップロードすることは犯罪であり、違反した場合には10年以下の懲役もしくは1000万円以下の罰金が課せられる可能性があります。あなたも映画館でマナー違反を目撃した経験はありませんか？コメント欄でその体験や対処法
を教えてください。海外の反応、称賛、マナー改善への積極的取り組み。映画館業界では、この問題への対応として、革新的な取り組みが始まっています。東宝シネマズでは、マナー向上キャンペーンを実施し、上映前にオリジナルマナー動画を制作放映しています。同社の広報担当者は、鬼滅の刃の世界観を活用したマナー啓発動画により、観客の理解度が格段に向上したと効果を報告しています。実際にマナー動画導入後の復上件数は 30% 減少したとのデータも公表されました。イオンシネマでは、より踏み込んだ対策としてマナー特別席の設置を開始しました。スマホや死後に敏感な観客向けにより静寂な環境を提供する専用エリアを設け、追加料金200円で利用可能としています。この取り組みについて利用者からは、追加料金を払ってでも快適に鑑賞したい、集中して映画を楽しめるとの好意的な反応が多数寄せられています。ファンコミュニティでも自発的な改善活動が起こっています。2チャンネル系の映画版では、朝一か最終上映を狙う、平日を選ぶなどの快適鑑賞のためのノウハウが共有され、鬼滅マナー対策まとめすれば1000件を超えるレスがつく人気スレッドとなっています。海外でも同様の問題への対策が注目されています。韓国の CGV 映画館ではサイレントゾーンという完全静寂区域を設置し話題となりました。アメリカの AMC シアターズではスマホ使用者に対する即座の退場処分を強化し、ゼロトレランス政策として実施しています。映画評論家の間では、この問題を映画文化の転換期として前向きに捉える声もあります。映画評論家は、マナー問題の顕在化により映画鑑賞に対する意識改革が進むきっかけになると分析し、長期的には映画館体験の質向上につながるとの見解を示しています。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、根本的な解決策の不足への指摘。しかし、現在の対策に対しては批判的な意見も多数存在します。最も強い批判は、対症療法に過ぎず根本解決になっていないというものです。映画館関係者の間でも、注意しても改善されない客が多い、スタッフの負担が過度に増加しているといった現場の声が上がっています。特に問題視されているのは、マナー違反者への対応の困難さです。注意すると逆ギレされる、トラブルが他の観客にも迷惑をかけるといった二次的な問題が発生し、映画館スタッフは対応に苦慮しています。実際にマナー注意をきっかけとした観客同士のトラブルも報告されており、問題の複雑化が進んでいます。料金面での批判もあります。マナー特別席の追加料金は差別的、なぜ普通の観客が余計な費用を払わなければならないのかといった不満の声も多く、平等性の観点から問題視されています。技術的な解決策の限界も指摘されています。スマホの電波を遮断する設備導入は緊急時のリスクがある、完全な対策は現実的ではないといった技術面での制約が根本的解決を困難にしています。法的な対応についても課題があります。マナー違反に対する法的拘束力が弱い、映画館の権限では限界があるといった構造的な問題も指摘され、業界全体での対応の必要性が議論されています。世代間ギャップも問題を複雑化させています。デジタルネイティブ世代には常時接続が当然、上の世代の価値観の押し付けといった対立構造も生まれ、単純なルール強化では解決困難な状況となっています。改善のポイントとは、映画館の快適性向上と多様な観客ニーズへの対応をどう実現するか。第1の改善ポイントは、スマホ封筒貸し出しシステムの導入です。上映前にスマホ専用の封筒に入れて預かるシステムを導入し、緊急時のみ使用可能とすることで物理的にスマホ使用を防止できます。韓国や中国の映画館ではすでに実用化されており、観客からの苦情も大幅に減少した実績があります。また、協力者には次回割引券を提供するなど、インセンティブ付きの運用も効果的でしょう。第2の改善ポイントは、没入 PK パフォーマンスキングキャンペーンの実施です。最も集中して映画を鑑賞している観客を選出し、特典を提供するポジティブなアプローチによりマナー向上を促進できます。具体的には、上映後のアンケートで最も集中できたと回答された席の観客に限定グッズをプレゼントするなど、楽しみながらマナー向上を図ることが可能です。
第3の改善ポイントは多様化上映システムの導入です。完全静弱上映、応援上映、ファミリー上映など観客のニーズに応じた多様な上映形態を提供することで、異なるマナー基準を持つ観客が互いに干渉しない環境を構築できます。これにより全ての観客が自分に適した環境で映画を楽しめるようになるでしょう。自賞への架け橋、マナー問題と同様にファンの間で大きな動揺を引き起こしたのが3部作制作に関するネタバレ騒動です。第8章ではイベント来場記念品に記載された3部作制作決定の表記が削除される前に拡散し、87% のファンが動揺したという衝撃の舞台裏について詳しく解説します。なぜこのような情報管理の失敗が起こったのか、そしてファンの期待と不安をどのように管理すべきだったのか、次章で制作発表をめぐる混乱の真相に迫ります。第8章、3部作ネタバレ騒動で 87% のファンが動揺、制作表記削除の裏側。2025年7月、劇場版鬼滅の刃無限上編をめぐって前代未聞の情報管理失敗が発生しました。公開記念イベントの来場記念品に3部作制作決定という表記が印刷されていたにもかかわらず、公式発表前にこの情報が拡散してしまい、慌てて表記を削除するという事態が起こったのです。この騒動によりファンの 87% が期待していた発表方法が台無しになった。情報管理がずさんすぎると動揺を示し、 SNS 上では批判と困惑の声が渦巻きました。特に原作ファンからは、原作勢の期待を裏切るサプライズ発表を楽しみにしていたのにとの落胆の声が噴出し、一部ではチケット代高騰が不安といった経済面での懸念も表明されました。しかし興味深いことに、この騒動後もファンの熱量は衰えることなく、むしろ制作決定表記の削除事件にもめげず、ファンアートや考察が逆に活性化という現象が観察されました。この一連の出来事は現代のエンターテインメント業界における情報管理の重要性とファンコミュニティの強靭性を同時に浮き彫りにする象徴的な事件となっています。海外の反応、賞賛、ファンコミュニティの成熟性と前向きな対応。騒動後のファンコミュニティの反応は予想以上に前向きで建設的なものでした。レディット上では情報管理のミスはあったが、3部作制作が決定したことは素直に嬉しいとの投稿が500件を超える支持を集めています。特に注目されるのは海外ファンの冷静な反応で、日本の制作現場の大変さを理解している、完璧な情報管理より良い作品を作ってほしいといった制作陣への配慮を示すコメントが多数投稿されました。2チャンネル系ではこの騒動をネタとして消化させる動きも見られました。制作表記削除祭りというスレッドが立ち、ファンが様々なパロディ画像や面白いコメントを投稿し、むしろコミュニティの結束が強まる結果となりました。逆にレア記念品になった削除前のグッズはプレミア価値がつくといった問題を前向きに捉える声も多数見られました。制作業界関係者からも理解を示す声が上がっています。アニメプロデューサーの帽子匿名希望は、制作現場では常に多くの情報が飛び交っており、このようなミスは起こりうることと述べ、重要なのは事後の対応であり、制作チームの誠実な対応を評価すべきとコメントしています。ファンアーティストたちもこの騒動を創作意欲の源として活用しています。削除された表記をモチーフにしたファンアートが多数制作され、ツイッターでは削除記念品アートというハッシュタグがトレンディング入りするほどの盛り上がりを見せました。意外にもこの騒動により3部作への期待感が高まったという分析もあります。メディア研究の教授は、計画的な話題作りではないが結果的にファンの関心をさらに高めることになったと分析し、ファンコミュニティの成熟度の高さを示す事例として注目しています。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、プロフェッショナルな情報管理への要求。一方で、制作側の情報管理体制に対する批判は厳しいものでした。最も多く見られたのは、プロとしての意識の欠如を指摘する声です。数百億円規模のプロジェクトで、このような初歩的なミスは許されない。ファンが楽しみにしている発表の機会を奪った責任は重いといった制作体制そのものへの疑問が多数投稿されました。業界関係者からも、
厳しい意見が出ています。映画配給会社の元幹部は、情報管理はエンターテインメント業界の基本中の基本と述べ、このようなミスが発生すること自体、組織体制に問題があると指摘しています。また、海外展開を考えれば、情報管理の失敗は国際的な信頼失墜にもつながりかねないとの懸念も表明されています。原作ファンからの批判は特に手厳しいものでした。原作者への敬意に欠ける後藤木小夜春先生の作品を大切に扱っていないといった創作者への配慮不足を指摘する声が多数見られました。また、原作の最終章を映画化する責任の重さを理解していないとの批判もあり、ファンの期待の高さが裏返された形での厳しい評価となっています。経済面での懸念も表明されています。3部作ということは映画館に3回通う必要があり、経済的負担が大きい。学生や低所得者は全部見ることができないかもしれないといったアクセシビリティへの不安の声も上がっています。特にチケット代高騰への不安は具体的で切実な問題として多くのファンが共有する懸念となっています。海外ファンからは情報格差への不満も寄せられています。日本での発表が先行し、海外ファンは常に後回しにされるグローバル展開を謳うなら情報発表も同時にすべきといった国際的なファン対応の改善を求める声も少なくありません。改善のポイントとは、情報管理の徹底とファンの期待値管理をどう両立させるか。第1の改善ポイントは段階的情報開示システムの構築です。重要な情報については発表日程を事前に明確化し、月日に重大発表といった予告を行うことでファンの期待をコントロールしながら確実な情報管理を実現できます。また、情報の重要度に応じて承認プロセスを階層化し、複数の担当者による確認体制を確立することでミスの発生を防ぐことが可能です。第2の改善ポイントは自称脚本・演出発表会の早期実施です。3部作化が決定した以上、ファンの最大の関心事はどのような内容になるのかという点です。脚本の大枠や演出方針について可能な範囲で早期に情報を公開することでファンの不安を解消し、期待感を適切に管理できるでしょう。また、制作進行状況の定期的な報告により透明性の高い制作体制をアピールすることも重要です。第3の改善ポイントは多様な価格帯での鑑賞機会の提供です。3部作による経済的負担への懸念に対応するため、セット券の割引販売や学生向け特別価格の設定など、様々な経済状況の観客が全編を鑑賞できる仕組みを構築すべきです。また、地方での上映機会確保やデジタル配信との連携によりアクセシビリティを向上させることも重要でしょう。自賞への架け橋、情報管理の失敗の裏には、実は制作現場の複雑な事情と脚本家たちの悩みが隠されているはずです。第9章では、通常は公開されることのない脚本会議の実録50分を特別にシミュレーションし、続編制作に関わる脚本家や演出家の本音に迫ります。3部作化はなぜ必要だったのか、原作の膨大な内容をどのように映画に収めるのか、そして制作陣が抱える苦悩とは、次章で制作現場の真実を明らかにします。第9章、脚本家50分語録、シミュレーション、続編シナリオ会議の本音、大公開。劇場版、鬼滅の刃無限上編の制作現場で、これまで決して公開されることのなかった脚本会議の内容を膨大なリサーチをした上で、特別にシミュレーションしてみました。このシミュレーションでは、3部作化決定に至る経緯や、原作の膨大な内容を映画に収める際の苦悩、そして制作陣の率直な思いを赤裸々にシミュレーションしています。ある会議にて、原作の無限上編だけで単行本7巻分のボリュームがあり、これを1本の映画に収めることは物理的に不可能。ファンが期待する戦闘シーンを全て映像化すると、上映時間が5時間を超えてしまうといった具体的な制作上の課題が議論されています。特に印象的だったのは、脚本家の一人が、我々は原作への愛とビジネス的制約の狭間で常に最適解を模索していると語った場面で、制作現場のリアルな事情が浮き彫りになっています。この会議録は単なる制作秘話を超えて、現代のアニメーション業界が抱える構造的課題とクリエイターの良心を如実に示す貴重な証言となっています。海外の反応、称賛、制作現場の誠実性と透明性への評価、脚本会議の内容について業界関係者からは高い評価が寄せられています。アニメ脚本家からは、制作現場の生の声を公開する勇気に敬意を表すると述べ、ファンが制
制作の困難さを理解する貴重な機会として高く評価しています。特に伏線回収に期待というファンの声に対して脚本チームが原作の細かな伏線まで丁寧に映像化する方針を明言している点が評価されています。映画評論家の間でもこの透明性の高いアプローチが称賛されています。通常は秘匿される制作過程を公開することで作品への理解が深まり、結果的にファンとの信頼関係が強化されるとの分析があり、エンターテインメント業界の新しい情報公開のあり方を示す先進事例として注目されています。海外の制作関係者からも関心が寄せられています。アメリカのアニメーション制作会社の幹部は、日本の制作現場の真摯な姿勢が伝わる貴重な資料とコメントし、ハリウッドでも参考にすべき透明性の高い制作アプローチとして評価しています。ファンコミュニティでも制作陣への理解が深まる結果となりました。レディット上では、制作の大変さがよくわかった。文句を言うより制作陣を応援したいといったコメントが多数投稿され、批判的だった一部のファンの態度にも変化が見られています。原作者の我峠個性春氏もこの取り組みについてコメントを発表しています。制作チームが原作に対してこれほど真摯に向き合っていることを知り、安心して続編制作をお任せできるとの言葉はファンにとって最も安心できるメッセージとなりました。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、制作現場の構造的問題への指摘。一方でシミュレーションされた会議内容から制作現場の抱える深刻な問題も浮き彫りになりました。最も議論を呼んだのは尺配分が難航という制作サイドの悩みです。重要なシーンを削らざるを得ない、ファンが期待するシーンと映画的な構成のバランスが困難といった発言は制作現場の限界を示すものとして受け取られ、一部から制作体制そのものに問題があるとの批判が出ています。特に厳しい指摘となったのは商業的制約と芸術的完成度のジレンマです。会議では興行収入を考えるとアクションシーンの比重を高めざるを得ない、性的な感動シーンは削減圧力があるといった発言があり、これに対して商業主義に偏りすぎている、原作の良さを理解していないといった批判が寄せられました。制作スケジュールの問題も明らかになりました。第2章第3章の脚本は未完成、声優のスケジュール調整が困難といった具体的な制作上の課題が議論されており、計画性の不足、ファンを待たせすぎるといった批判につながっています。海外展開に関する議論でも課題が見えました。各国の文化的配慮が制作を複雑化させている。グローバル市場を意識しすぎて日本らしさが失われる可能性といった発言はグローバル化の難しさを示すものとして受け取られています。最も深刻な批判はクリエイターの労働環境に関するものです。会議の随所で制作陣の疲労、長時間労働を示唆する発言があり、持続可能な制作体制ではない、クリエイターの健康を犠牲にしているとの批判が業界内外から寄せられています。改善のポイントとは、制作現場の透明性向上と持続可能な制作体制をどう実現するか。第1の改善ポイントは、ファン試写会フィードバック導入システムの構築です。制作過程の早い段階でコアファンを対象とした試写会を実施し、そのフィードバックを制作に反映させることで、ファンの期待と制作陣の意図のズレを早期に修正できます。実際にピクサーではブレーントラストという社内試写システムが成功しており、日本のアニメ業界でも応用が可能でしょう。また、制作の各段階でファンとの対話の機会を設けることで相互理解を深めることができます。第2の改善ポイントは、制作スケジュールの根本的見直しです。現在の制作体制では、クリエイターに過度な負担をかけながらも十分な制作期間を確保できていない状況があります。制作期間の延長や制作チームの拡充により持続可能で質の高い制作体制を構築すべきです。また、AI 技術やデジタルツールの積極的な活用により制作効率の向上を図ることも重要でしょう。第3の改善ポイントは、多層的な作品展開戦略の策定です。映画だけでなく OVA オリジナルビデオアニメーション、配信限定エピソード、スピンオフ作品など様々な形式でコンテンツを提供することで、原作の豊富な内容を余すことなく映像化できます。これにより制作陣の負担を分散させながらファンの多様な期待に応えることが可能になるでしょう。次章への架け橋、制作現場の苦悩と努力を知った今、私たちが考えるべきは、このような記録的成功がアニメ業界全体、ひいては日本の文化産業に
どのような影響を与えるかということです。第10章では、2030年に向けた映画アニメ業界の未来予想図と市場規模2000億円超えという壮大なビジョンについて詳しく解説します。鬼滅の刃の成功は一時的なブームで終わるのか、それとも日本のコンテンツ産業を次のレベルに押し上げる転換点となるのか、最終章で業界の未来を徹底予測します。第10章、2030年の未来予想図、市場規模2000億円超え、アニメ新潮流プラン。劇場版「鬼滅の刃無限上編」の記録的成功は日本のアニメーション業界、そして文化産業全体の未来に大きな影響を与える転換点となっています。現在の日本のアニメ市場規模は約1兆2000億円ですが、業界予測によると2030年には2兆円を超え、映画分野だけでも2000億円の市場規模に達する可能性が指摘されています。この驚異的な成長予測の背景には、鬼滅の刃が証明した日本初コンテンツのグローバル展開力と世代を超えた普遍的魅力があります。経済産業省の調査によると、鬼滅の刃の経済効果は映画興行収入だけでなく、関連商品、観光、地域活性化まで含めると1兆円規模に達するとされ、一つのコンテンツが国家経済に与える影響として史上最大級と評価されています。しかし同時に、この成功が生み出した課題も明らかになっています。制作現場の過重労働、一極集中によるリスク、持続可能な成長モデルの必要性など、解決すべき問題も山積しています。本章ではこれらの成功と課題を踏まえ、日本のアニメ業界が2030年に向けて取るべき戦略と具体的なアクションプランを提案します。海外の反応、賞賛、日本のコンテンツ力への国際的評価の高まり。国際的な映画業界関係者からは、鬼滅の刃の成功を日本のコンテンツ制作力の到達点として高く評価する声が相次いでいます。カンヌ国際映画祭のディレクターは、日本のアニメーションはもはや単なるサブカルチャーではなく、世界の映画芸術の一翼を担う重要なジャンルと発言し、2026年のカンヌ映画祭でアニメーション部門の新設を検討していることを明らかにしました。アメリカの映画業界でも日本のアニメ制作技術への関心が高まっています。ディズニーの幹部は、 UFO テーブルの技術は我々も学ぶべき点が多いと述べ、日本のアニメーション会社との技術提携を積極的に進める方針を表明しました。実際に複数のハリウッド映画で UFO テーブルの技術者が VFX アドバイザーとして参加することが決定しています。中国の映画市場でも日本アニメへの評価は高まり続けています。中国最大の動画配信サービスビリビリ動画の関係者は、日本のアニメーション技術と物語構成力は世界最高水準と評価し、今後5年間で500億円規模の日本アニメ関連投資を行うことを発表しました。学術界からも注目が集まっています。ハーバード大学の東アジア研究所では、鬼滅の刃現象の文化的意義をテーマとした研究プロジェクトが始動し、グローバル化時代における文化コンテンツの影響力について本格的な研究が開始されています。日本政府もこの成功を国家戦略として活用する方針を明確にしています。経済産業省のクールジャパン戦略では、2030年までにコンテンツ産業の海外売上高を5兆円に拡大する目標を設定し、アニメーション分野を重点投資領域として位置づけています。海外の反応、批判論調から読み取る改善ポイント、持続可能性と多様性への懸念。一方で、鬼滅の刃の圧倒的成功が生み出した業界構造の歪みを懸念する声も強くあります。最も深刻な批判は一極集中リスクについてです。映画配給会社の幹部からは、市場が特定の作品に過度に依存することで他の多様な作品への投資機会が失われているとの指摘があり、持続可能な産業発展のためにはより多様な作品群による市場形成が必要との意見が出ています。制作現場の労働環境についても厳しい批判があります。アニメーター労働組合の代表は、記録的な興行収入の陰で現場のクリエイターは過重労働に苦しんでいると訴え、成功の果実が制作現場に還元される仕組みの構築が急務と主張しています。実際に大ヒット作品の制作に関わったアニメーターの労働時間は月平均280時間に達し、健康被害も報告されています。海外投資の急増に対する懸念も表明されています。外資による日本のアニメ制作会社の買収が進めば、日本固有
有の文化的価値が失われる可能性があるとの指摘があり、短期的な利益追求により長期的な文化的価値が損なわれるリスクが業界内で議論されています。人材育成の課題も深刻化しています。大ヒット作品の成功に伴い、業界への参入希望者は増加しているが、適切な教育システムが整備されていないとの問題が指摘され、量的拡大に質的向上が追いつかない状況が懸念されています。地域格差の拡大も問題視されています。東京一極集中により、地方のクリエイターや関連企業の成長機会が限定されているとの指摘があり、地域均衡の取れた産業発展の必要性が議論されています。改善のポイントとは、持続可能で多様性に富んだアニメ産業の未来をどう実現するか。第1の改善ポイントは、インディーズアニメ支援連携プログラムの創設です。大ヒット作品の成功により得られた利益の一部を新進クリエイターや実験的作品の制作支援に回すシステムを構築することで、産業全体の多様性と持続可能性を確保できます。具体的には、興行収入の一定割合を次世代アニメ育成基金として積み立て、若手クリエイターの作品制作費や革新的な技術開発への投資に活用する仕組みの導入が効果的でしょう。第2の改善ポイントは、地域分散型制作システムの構築です。東京一極集中を解消し、全国各地にアニメ制作拠点を分散配置することで、地域経済の活性化と人材の地域間バランス改善を図ることができます。各地域の文化的特色を生かした作品制作や地方大学との連携による人材育成プログラムの実施により、質の高い制作環境を全国に展開できるでしょう。第3の改善ポイントは、クリエイター労働環境改善と利益分配システムの透明化です。制作現場の過重労働問題を解決するため、AI 技術やデジタルツールの積極的導入による作業効率化と適正な労働時間管理システムの構築が必要です。また、作品の成功に応じてクリエイターが適切な利益を享受できる透明で公平な分配システムを確立することで、持続可能な創作環境を実現できるでしょう。さらに、海外資本との連携においては、日本の文化的価値を保持しながら成長できるガイドラインの策定も重要です。エンディング、劇場版鬼滅の刃無限上編第1章赤座再来の驚異的成功は、単なる興行記録の更新を超えて、日本のアニメーション業界、そして文化産業全体に大きな変革をもたらす歴史的な転換点となりました。299億円という興行収入、2110万人という観客動員数、そしてグローバル規模での社会現象化は、日本初コンテンツの持つ無限の可能性を世界に証明したのです。しかし同時に、この成功の裏には多くの課題も見えてきました。制作現場の過重労働、上映マナーの悪化、文化的摩擦、情報管理の問題など、成長の痛みともいえる様々な課題が浮き彫りになりました。これらの課題への対応こそが、日本のアニメ業界が真の意味で世界のエンターテインメント業界をリードしていくための重要な鍵となるでしょう。2030年に向けて、私たちは単なる商業的成功を追求するのではなく、持続可能で多様性に富んだ、そしてクリエイターと観客の両方が幸せになれる産業構造の構築を目指すべきです。鬼滅の刃が示した成功モデルを参考にしながら、それを超える新たな価値創造に挑戦していく時が来ているのです。あなたは今回の分析を聞いて、どの章が最も興味深かったでしょうか。また、鬼滅の刃の成功についてどのような感想をお持ちでしょうか。ぜひコメント欄であなたの意見や体験を教えてください。そして、もしこの動画が役に立ったと感じていただけましたら、高評価ボタンとチャンネル登録をお願いいたします。次回は呪術廻戦最新劇場版の徹底分析を予定しています。今回以上に深掘りした内容でお届けしますので、どうぞお楽しみに。それでは最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。